このアタッシュケースは69万円で販売されています。アタッシュケース側面は細やかに組み込まれた木材でできています。電源につなぐと LED ライトが灯り、インテリアとしても楽しめます。日本の伝統的な技術で接着剤やネジなどを使わずに木を組み合わせる組子の技術が用いられています。家の中の書院障子とか欄間とかに使われるものですから、アタッシュケースにすることによって地球の裏側でも日本の工芸文化を広げるいいチャンスになるかなというふうにも思ってます。